政治チャンネルの政治です。今日はですね、ほんと久しぶりの青空。今日朝6時ぐらいですかね、北海道に台風が上陸して、台風の速度が65キロぐらいで速かったので、昼過ぎぐらいにはね、北海道オホーツク海の方に抜けて温帯低気圧になりました。そのおかげで久しぶりにね、青空、本当に久しぶりに青空を見たんですが、北海道各地ではいろいろと災害になっているみたいです。それでですね、台風の時に一番やっちゃいけないこと、何をしちゃいけないかというと、川に近づいちゃいけないですね。それをあえてちょっくら見に行ってみようかなと思っています。よくね、年配の方々が、用水路を見てくる、畑見てくると言って、そのまま用水路に落ちて流されるという、あれ道路とね、側溝が分からなくなるぐらい上まで上がってしまうとね、どこから側溝だか分からなくなってしまってね、間違って足を滑らしてしまうのが多いんじゃないでしょうか。でも私はあえて十勝川の方をね見てきます。薩内川の方はですね、降水式の方かな、築堤のねまでは上がってないんですが、護岸ブロック張ってある護岸のとこまではねギリギリ、今朝でギリギリでしたね。帯広市内の方の薩内川で、あと20センチぐらいでそこを越えてしまうような状態でした。まだまだね築堤まで越えるというほどではなかったんですが、さて十勝川はどうなっているかということで見ていきたいと思います。すごい水出てますね、やっぱり。今ちょうどこれが十勝大橋の下ですね。うわ、ギリギリ。いやー、すごい。普段でしたらね、こっちの下に、来た来たーとか。来てますね。元がどんなんだったかな。特に、対岸側に流れてて、こっち側がね水なかったはずだと思ったんだけど。そこまで水来てる。のんきなもんですわ。すぐそこまで来ててもサッカーやってますよ。おー、来てる。
だ。こんなにね、この幅、普段の5分の1ぐらいですかね、普段は。薩内川と合流地点だと思うんですけど、ウイロワだったかな。うわっ、うわー、ここね、遊ぶような、なんちゅうんだ、施設見たくなってるんですけどね、溢れてます。カモも、あっちの方はもう完全に溢れてる。